私はシュバリエ・デオン。フランス王家と君とを守る白百合の騎士。いつでも私は君と行くよ。さあ、世界とフランスを救おう。マスター、君とフランス王家に忠誠を誓うよ。何でも言ってくれていいよ、マスター。君は私のご主人様だ。何だい、マスター。ご主人様。あ、何？この姿は私の誇りさ。フランスの騎士だからね。誇りと愛を君に。君のことは好きだ、本当さ。笑われるのは嫌だな。聖杯に願う望みは一つ。私は。面白いことが起きているね。私たちも行こうじゃないか。誕生日おめでとう。君が生まれて、君と出会えて、私は本当に嬉しい。ドレス？昔は着て、女性として舞踏会に出たりしたこともあるけれど、剣を携えた今では、どうかな。いろんなことをしたな。冒険。フランス王家のためにね。時には男として、時には女として、いろんなところを巡ったよ。マスター、私のこと、どう思う？どう見える？男に見えるかい？それとも、女に見えるかい？私はね、男にも女にもなれるんだ。それが私、シュバリエ・デオン・ド・ボーモンさ。君になら、すでに着ることはなくなった私のドレス姿を見せても構わない。ただし、きっと内緒だよ。私は変わる。より強く、より可憐に。誇りと愛と誓いを新たに。白百合のごとくありたい。君のそばでいつまでも私は。ありがとう、ビブラ・フランス。君と共に。
王家の百合に私は誓う。勝利を、誇りある戦いを私は望みたい。行くぞ。大丈夫、私ならできるさ。ああ、そうか、了解。我が誇りにかけて。はっ、えい、そこだ。君の動きがよく見えるよ、王家の百合よ。永遠なれ、ブルールとリス。が、しばし、いとまを、マリー様。休む暇はない、先を急ごう。この勝利は、フランス王家の勝利でもある。勝利の誓いをここに。